かいでかいでかい。よっしゃ来た。これで巻いてね。これはうわー、なんか釣れそうやな。とりあえずね。よしよいしょ。ちょっとまあ投げて置いとこうね。これをね、せーの、ちょい置いて、よいしょ。おりそうやけどね。うわ食った。何これ。来た。うわちっちゃいけど、ちっちゃいけどね、取ったね。ありがとね。ニセクロホシフエダイだね。ありがとう。おもれー。もっとでかいんだ。おお乗った。うわちっちゃい。なんやえそかな。えそうやね。よし、待ってやろうか。よし、2箇所設置しようね。よいしょ。よいしょ。ここにこうしたらどうやねん。おいいね。OK できた。最高やね。よいしょ。最高か。
よいしょ。さあやってみようか。でかいでかいでかい。でかい。やばいよ、これはやばい。でかい。やばいん来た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 。来たよ。やばい。やばい。でかい。うわ、やばい。よっしゃ。やばいん来た。ちょっと待って。うわ、バケモン来た。うわ、ちょっとあれでしょうね。マジか。おっしゃ。ゲット。危ない危ない。引きがやばい。バケモンバケモン。持ってかれる。よいしょ。よっしゃれー。よっしゃれ。じゃあね、締めていこうね。
よし。取れたね。最高。かっこいいね。冷やしとくとね。飲んで、よし。待ってる間にあれしようか。よいしょ。よっしゃ、さばくか。よし。うわ、綺麗やね。こっち行こうか。うえ。刺身もうまそうやね。うまそう。ほら。いただきます。うわ、え、すごっ。うわ、ブリや、ブリ。楽しみやね。今日はね、よいしょ。よいしょ。味付けしようか。塩を振りかけます。 OK。 これね、白い粉ね、これをまぶしかけやる。ん、おう、時間やね。どりゃどりゃ。おお、さあこっち行こうか。
おいよ。行ってみようか。と、これね、ネギね。ネギを。よっしゃ。よいしょ。うわ、うまそう。さあ、できましたね。糸引き味かな。なんとか味のはずつみ定食ね。いただきます。じゃあね、これね、青ネギをね、いや白ネギね、ここにこれね、コチュジャンね、パラ包んでいく。いただきます。めちゃくちゃうまーい。ああ、これはすごいの来たね。ちょっともう一回行こうか。ちょっと次ね、これ行こうね。マックのケチャップとケチャップコチュジャンね。まあ合うやろうね。これで巻いてね。これはいただきます。うーん。うーん。ごちそうさまでした。いやー、うますぎた。さて、行きますか。あの辺行ってみたいね。
うわうわタマンタマンよしおもろちっちゃいタマンよね。うわ割れた。割れた。あっちー。さあもう一回行ってこうか。でかいでかいよ。でかい。何これ。うわガラや。うおやがら。よし。ちょっとこの子ねぬるぬるやからねちょっと早めに逃がそうね。けい。面白い。よいしょ行こうか。よいしょ。これでこうね。せーの。ちょーい。来た。何これ。なんか来たって来た。おチヌ。おっしゃ。何これ。くっそ。うっしゃ。チヌ。うわ。おっしゃ来た。
よっしゃ。危ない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 。危な。よっしゃ。死ぬ。よし。ここにね、加えとこうか。よし。よっしゃ。とー。コーヒーでもしばきますか。よいしょ。豆を引こうか。あー、うまー。あー、最高。うわ、綺麗やね。よし。ありがとね。よし。Salt.
よし。あらね。いやー、やりすぎましたね、これ。見てください、これ。謎のアジのかぶと焼きでしょ。して、謎味の刺身とチヌの刺身。そして、あら汁とチヌの皮ポン酢ね。してこれ。あらざっす。じゃあね、早速ね、刺身からいきますね。まず謎の味からいきましょうね。醤油でね。うわ、油浮くね。ちょっと待って。めっちゃうまい。これうまいわ。止まらんね、これ。見てください、これ。油が浮くんですよ。でね、ちょこんとわさびつけてね。うーん。うまい。チヌもうまい。いや、チヌもうまいわ。はい、じゃあね、これいこうか。塩焼きね。身をね。いただきます。うまっ。お疲れした。塩焼きもめちゃくちゃうまいね。油が乗っててうまい。じゃあこれもいこうね。あら汁ね。うわ、うまー。うわ、臭みない。ちょっとじゃあ皮ポン酢もいってみようか。いける。え、はい、ということでね、この魚図鑑で見ていきましょうね。この魚はね、これっぽいね。これ天竺アジ。平たく体高の高いアジ科魚類は平アジと呼ばれるが、沖縄県内ではいずれも秋から冬に多く漁獲される。本種は八重山で数回水揚げを確認した。イトヒラアジ属やって。珍しいんかな。そうそう、背びれがね、すごい。
長かったんですよねこれ。これっぽいね。これも見とこうか。こっちも見とこうか。これやね。南黒鯛。黒鯛属魚類は他県でチヌ、沖縄県内でチンと呼ばれる。漁獲量は多くないが、県内各地で漁獲水揚げされる黒鯛の代表種。チンやね。糸平味はね、別格かも。特別うまい。うまっ。はい、ということでね、皆さん1週間お疲れ様でした。いやー、今回はねちょっと夏を感じましたね。超過もそうですし、日差しもね強かったんでめちゃくちゃ楽しかったね。ちょっとまたね船釣りで新しいポイント開拓したいですね。でね、そうしているとまたすぐに平日がやってきますけども、週末にねリフレッシュをしてまた乗り切っていきましょうね。バイ。これほんま今回ね全部当たりですね。塩焼きはもうでもこれアジにも近いんかな。うまっ。いやもうずーっとこうやってね晩酌しときて